はい、皆さん、いつもありがとうございます。休暇者ナビゲーターのマカリウです。はい。週末、なんかね、この新年度に入ってから、ハードな交渉が結構続いていて、まずはその新年度になってからさ、人事異動があったりね、部署が変わったりさ、役職が変わったり、あれこれみんなするわけですよ、企業っていうのはですよ。だから新しい担当者だったりですね、なんか決済を持った人たちがですね、なんかなんやかんやあんやかんやともう嬉しいご提案だったり、いやいやいや、それちょっと無理ですけどみたいなのもありながらですね、意外とね、今ちょっと振り返ってみると、ハーハーしちゃってるんですが、そんな話はさておきですね。事務所の下がローソンなんで、ローソンに毎日買い物に行ってんですけど、事務所にいるときはですね、ロッピーですよね。皆さん、何のカード持ってます？なんか、セブンイレブンだと7個カードだっけ？で、ローソンだと T ポイントごめん、ちょっとなんか俺結構適当でいい加減なんでよくわかんないんですけど、T ポイントは違う？今日さっきコイン駐車場で T ポイントカードを付与するみたいなやつあって入れましたよ。あんまりポイントとか気にしてないというかですね、たまたまさ、好きなカード選んでくださいっていう中に、その僕の大好きな数字がですね、7桁連続で続いてるやつがあって、もうこれだとか、これくれとかっつってですね、そんな基準かよみたいな話なんですが、今、本当にその顧客の囲い込みですよね。各社してるわけですよ。相乗りというか提携したり。それはもうなぜなのかというと、もう簡単ですよね。簡単というか、皆さんご存知だと思いますが、釈迦に説法だと思うんですが、ビッグデータですよね。データを取って、そして今、その先ですよね、そのデータをどうやって活用していくのかっていう中で、各社しのぎを削っていてですね、いずれにしろ顧客データを持っているところが偉いって話ですよね。そんな当たり前ですけどね。なぜかというと、お客さんっていうのは買うものですから。はい。そんな話はさておき、面白いんですよ。これフリーペーパーです。はい。インバウンド、東京でね、Airbnb やってる方たちっていうのはですね、結構これ、リクエストオーダー多いと思うんですけど、なかなか取れないんだな、チケットがな。間際でなんか行きたいとか言われて、いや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 、みたいな。なんだけど、映画だったり、なんかいろんな特集してるんですけど、面白いのはさ、その映画の前売り券プラス、なんかいろいろセットでいろいろ売ってるわけですよ。例えば、機関車トーマスだと、なんかこういうパッケージで、前売り券プラスお出かけボックスとか言ってですね、親子ペア前売り券セットとか言って、ロッピー特別価格とか言ってですね、いろんなグッズだったり、芸能人タレントもですね、オリジナルグッズ出してるんですよ。で、キャラクターのですね、こういうなんかアニメグッズみたいなやつとか、面白いなと思って、昔僕イベント広告協会にいたから、ノベリティですよね、制作とかずっとやったりとかしてて、今はその 3D プリンターとかあるじゃないですか。これ著作権法とか違法になったり、例えば商標とかね、あらゆる問題が発生するんで、勝手に作って勝手に販売したら絶対ダメですよ。もう面白い話があってさ、これ昨日おとといの話なんですけど、僕ちょっと一つ新しいね、うちのクライアント向けにこれいいんじゃないかなと思うビジネスがあったんで、全てのビジネスっていうのは仕入れ販売フォローっていう業務フローになってますから、とりあえず教える前に僕やってみようと思ってやったビジネスがあるんですよ。でそれはヤフオクだけじゃなくてもいいんですけど、基本ネット仕入れ、リアル店舗販売っていう、ちょっと詳細は言えないんですけどね、やったらさ、見事にさ、その仕入れした商品が10品中8割偽物。そしてそのビジネスモデルが巧みすぎて秀逸すぎて大感動みたいな感じなんですよ。すごいたまげた、さすがの僕もなんだけど、僕はね、クライアントにね、何かをするときにはっていう、うちの会社のいろんな理論を伝えてますけど、知らない、知ってる、できるの法則とか学びのサイクルとかいろんなこと言ってますけど、究極的にはうちはですね、すべての理論がそこに集約するんだっていう、語彙なんですけど、その理論があってですね、
あのその理論がつまり肝になるわけなんですが、その5行目の1、ステップ1でやることっていうのが決まってるんですよね。そのステップ1、3つに分かれてるんですけど、俺がそれをやってないんだよ。やったら分かる。行動する前に価値戦略ってよく言いますけど、いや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 、行動する前に本当に価値戦略なんだよっていう、もう僕その直感的で外交的な人間なんで、やっぱおっちょこちょいなんですよね。おっちょこちょいというか、これだと思ったらイノシシみたいにですね、なんか体型はイノシシですけど、まあ、アホなのかなと思いながら、で偽物だっていうふうに分かってですね、でもうちょっと調べたら、このジャンル、この分野も多発してるんだと思って、で実際その知り合いがそのブランドにいるんで、持ってったら、もう失笑してるわけですよ。あのさって、本当はねって、これがその本物なのか偽物なのかって鑑定するには、本国に持ってかなきゃいけないんだよと。1本1万かかるんだよと。だけどなんかもうあまりにも、知り合いでしょ。でなんか俺のことがやっぱかわいそうだと思ったんだろうね。やっぱこいつバカなんだと思ったんでしょうね。で、言い訳をすると、僕もそのブランド結構詳しくてっていうか好きで、僕も商品が到着してみた時に偽物だと思ったの。これ違うって。でも僕はなんでそれが偽物だと思ったかっていうと、重さでしか分からなかったんだけど、その彼女はパッと出した瞬間に色が違う。もっと言うと、この形式はこの型番のではその商品のラインナップがない。外観でね。で、あるステップというか、あることをやるともうすぐ分かるね。もうそれやっちゃうとすぐ分かるんだけど、いやー、やっぱネット写真だけでは分かんねえなっていう、タオバとかさ、アリババとかさ、あの辺りも慣れてるよ、もうそれに。だから代行業者も入れてるし、入れてたって慣れてるけど、まさかね、もうヤフオクの詐欺って、うちのクライアントもヤフオクで詐欺だったりとかしてるからさ、商品取られちゃったっていうね、そのヤフオクのプラットフォーム使わないで、急いでるから個別でやってくれみたいな風で、ちょっと本当に高額なうん十万ぐらいとか持ってかれたりとかしてて、で、突き止めたら旅館だったっていう、いろんなことがあったんですけど、その旅館のオーナーももう困り果てていて、荷物が大量に届いたんだけど、もう朝一番でトラックで出てかれましたみたいな笑い話もあるんですが、いや、まさか俺もヤフオクで詐欺になると思わなくて、いやいやいやと思ったんだけど、本当に感動したのはビジネスモデルで、よく僕ビジネスは確率だって言うんですよね。もうそれを本当に忠実に守ってる悪ビジネスなんですよ。ちょっとこれさ、公の場で言うと迷惑かかっちゃう人たちもいるんでね、本当にね、話したいんですよ、基本ビジネスモデルや LTV も。で、PL も僕がバーッと計算したらですね、なるほどなと。で、偽物使ってますから、法的リスクあるわけですよ。詐欺罪なのか、商標違反なのかね。その辺もですね、巧みにですね、本当にマニュアルというかができていて、振り込み詐欺と一緒ですよね。で彼らも天才ですから、あの本当にね、その才能を他に生かせばいいのになと思うんですけど、いや、すごいんですよ。もともと彼らの出っていうのはね、あんまりテレビとか雑誌とかでも語られないんですけど、あるとこ出身の子たちがもともとはいて、で僕はそこにたまたまですね、コンサル昔したことがあって違うビジネスで、だからまだ20代前半の時に、もう本当に天才なの、この人たちはって思ったんですけど、僕のクライアントがしたのは違法でもなんでもないんですけど、でそこら辺で暗躍してたやつらがですね、野に放たれてというかですね、それこそ本当によくビジネスは置き換えだって言いますけど、でかいしなかいですね、もう本当にあらゆることの悪の道に手を染めてるんですが、あの、忠実すぎて受けました。やっぱり儲かるビジネスはシンプルなんだ、とてもシンプルなんだと、悪ですよ、やってることは。やってることは悪なんですけど、もう見事すぎるんですよ。ちょっとクライアントはですね、僕ゴールデンウィーク以降ですね、クライアントだけではクローズドシークレットセッションというのをやろうと思ってます、セミナーやろうと思ってますんで、そこでね、今のそのブランドだったり、ありとあらゆるですね、その基本ビジネスモデル、LTV、PL を裸にしてですね、ちょっとへえ、ほう、なるほど、みたいなのを味わってもらおうと思ってるんですが、
いやー、なんか感動しましたね。そんな話は、さておき、どんだけ脱線するのかって話なんですが、これを見ていくとですね、今こういうそのノベルティだったりね、そのおまけっていうのが流行ってんだなとか、結構多いんだよ。これテーマレボリューションなんだけど、矢沢じゃないですけど、マフラー系とかめちゃくちゃ多いんだよ。こんなのみんな欲しいの？矢沢は例外ね。そしたらさ、ちょっと矢沢絡みで話していいってか、もういいか。みんなさ、裏に矢沢って書いてあって、表に自分の名前が入っていて、ラミネートしてる名刺持ってるの知ってる？その話はどうでもいいね。僕ね、小田和正好きなんですけど、これなんか広くて、あの日あの時オリジナルフォトアルバムとか言って、何って、このアルバムなのかなんか小田さんの写真集なのかなとかって思ってみたら、オリジナルフォトアルバムは小田和正写真集商品ではなく、お客様ご自身の商品を収めていただく仕様の商品になりますって、いらねえよこんなのって話じゃないですか。このなんか、注釈が出てるんですけど、はぁみたいな。こんなんにセットで買うと400円お得とかってセットで買わねえよみたいなですね。なんかギターピック風に言って、なんか意味わかんないですね。別に小田和正ギタリストじゃないですから、よくわかんないですけど、いいですが、なんかすげえ面白いなと思って、いついかなるどんな状況、環境にあったとしてもですね、僕たちはビジネスをですね、作ることができるわけですよ。さっきも言ったんですけど、その置き換えですよね。をしていけばですね、これ超ウケることじゃない？きっと関西の方で阪神タイガースファンの方、名古屋にもいますけど、熱烈な阪神タイガースファンが僕の知り合いにもいますけど、金本監督グッズだって、おい、かっこよくね、なんか覚悟とか言って。俺別に金本監督ファンじゃないけど、尊敬してますから、すごい方だって、超偉大な選手だったら、当然知ってますし、現役時代も知ってますから、なんか欲しいよね、買っちゃおうかな。この戦う集団とか言って、なんかこれはいらないですけどって、阪神ファンの皆さんどうもすみません。かっこいいなとかって見ながらですね、じゃあここから置き換えていくわけですよ。曲がりの聡グッズ、多分5人ぐらいしか買わないと思いますけど、企業堂パーカーにしようかな。どう？いらないな。はい、どうもすみません。はい。ってな感じだったり、今日は今はですね、これかもしれない、敬語で学ぶ。何に惹かれたのかというと、求人誌には載ってない職業のつき方。なんかすごくね、これ。求人誌には載ってない職業のつき方。家具、椅子職人、カフェオーナー、絵本作家、調香師、照明デザイナーとか言って、この切り口が面白いなと思ってですね、求人誌には載ってない職業のつき方、知りたくねっていう。だってさ、僕、投稿のやつ、今日買ったかな、忘れた。絵本作家のなり方っていうやつ、前紹介したの覚えてる？ね、求人誌じゃないんだけど、あれは検証雑誌だけど、確かに気になって俺もそれ買っちゃったんで、ちょっとこれ思わず買っちゃいましたよ。なんか10年先の未来を食いっぱぐれない資格とかって書いてありますけど、ちょっとこれ酷評していいですか？でもちょっと YouTube 動画で誰が見てるか分かんないからやめようっていうのと、そもそもどのページが特集ページなのか分かんないから、もうやめよう。10年先の未来を食いっぱぐれない資格、教えてください。僕に。ないじゃん、特集ページ。どこだよ。なんか。いやいや、これね、10年先なんでね、本当に読めないんですよ。2020年と、2020年までと2020年以降ってのはもうガラッと変わりますんで、これもう決まってますから、今って 2016?17?10 年先。いやー、ここ予測できてる人たちなんかいないでしょっていうか、本当適当だなっていうか、どこなのこれ、出版社。リクルートか。リクルートならありだな。はい。あとはお金の教科書ですよね。これはですね、なんでっていうと、皆さんちょっと、質問します。きゅうり3本150円と10本300円というのはどちらが得でしょうか？きゅうり3本150円と10本300円はどちらが得か？わかった？これって分解っていうテクニックなんですよ。その問題を理解した後に分解をしていって、要はその1本あたりっていうのを見るわけですよね。
だから算数が得意な方だったりとか直感的で、いや1は単価50円で2は30円でしょと、2の方が得なんじゃないかと思うかもしれないですけど、そこに落とし穴があるわけですよ。結構これにハマっちゃう人たちっていうのがいてですね、きゅうり10本ってその日の今日食べるんだったらいいですよ。一人暮らしだろうが家族がいたって10本なんか食べないじゃないですか。で結構きゅうりって足つくの早いですよね。結果高くつくんだっていう話で、遠ざ買いの買い方では正解は前者なんだよっていうですね。結構この辺りね、騙されちゃうんですよ。不動産価格も上がろうという読みも含めて、憧れの町マンションと子育てのための子供をのびのび育てられる一戸建てどちらを買うかと、憧れの町のマンションと子供をのびのび育てられる一戸建ての、どちらを買うか。でこれはですね、ジャッジメントが稲森さん流ですから、それいいか悪いかですね、稲森教ですよね。稲森さんを支持している方だったりとかですね、コミュニティ大きいですし、すごい方ですからね。これに関してはですね、これはあくまで稲森さん的には不動産価値が上がるとか単なる憧れは相対価値の次元だが家族の幸せは絶対価値なんだと。つまりその価値っていうのは、価値の定義や解釈ってたくさんあるんですよ。実はね。うちではその自分の価値を使ってビジネスをする場合っていうことで、その時の価値っていうのは内的価値と外的価値という話をしてるんですけど、そもそも価値っていうのは相対価値なのか絶対価値なのかとか、いろいろあるわけですよ。で、ここでは相対価値と絶対価値で、どっちがその善なのかっていう話の中で、家族の幸せが絶対価値になるから、この場合はその2を選んだ方がいいよって話なんですけど、これはさ、本当に僕が今、うちのクライアント、新しくこの4月から入ってきたクライアントたちともやり取りしてるんですけどね、そもそもその人間が大事にしている価値観というのがあるんですよ。その価値観とライフスタイルの組み合わせによって、その自分の人生を、その現段階においてですよ、どういうふうにその歩んでいくのかと。要はゴール目的地が絶対そこなのかって話を置いといたとして、現段階でそこが見えないとどういうふうに歩いていっていいか分かんないじゃないですか。僕明日大阪なんですけど、大阪行くにですよ、例えば名古屋駅から東京方面の新幹線に乗ったら絶対ダメですよね。全く違うわけですよね。かといって特急品野に乗ったらどうなるかと、長野に行っちゃうわけですよね。方向性どこに行くんかっていうのは分からなきゃいけないし、行くためのそのプロセスの選択っていうのはあるんですけど、これはね、本当に一人一人によって違うんですよ。そもそも人間っていうのは、遺伝関係、すいません、15分過ぎました。はい。あともう一冊買った本があります。これです。はい。これをなぜ買ったのかっていうのは、また、はい。中途半端な終わりになりましたが、なんか、ついついなんか喋りすぎちゃって、なんか余計な話が多いんですよね。なんか僕言っても、その脱線して。結局今日の動画は何だったんだっていう話なんですけど、きっとそういうことが好きな方が僕の動画を見てくれてるんだろうなって、多分30人もいるかいないかだと思うんですが、せっかくなんで見てくれてるんだったら感想やコメントとかなんかくださいよ、リクエストとか。はい。てなわけで、いつもありがとうございます。頭ぐっちゃぐっちゃだな、今日一日こんな感じでいて、おまけにこれ僕の大好きツールなんですけど、これをね、こうやってやるとね、とりあえず前髪だけはなんか、あれなんですけど、この辺がなんかライオンっぽくなっちゃうんですが、はい、そんな話はさておき、いつもありがとうございました。それではまた。